大犬のふぐりは、大箱かクワ型相続の越年層。路傍や畑のあぜみちなどに見られる雑草。和名は、犬のふぐりに似て、それより大きいためにつけられた。ふぐりとは、陰謀のことで、犬のふぐりの果実の形が、オス犬の陰謀に似ていることからこの名前がついた。大犬のふぐりの果実はハート型で、ふぐりに似てはいない。秋に芽を出して、 他の植物が繁応しない冬に横に広がって育ち、早春に多数の花をつけ、春の終わりには枯れてしまう。夏の間は種子で過ごす。寒さに耐えるため、細胞内の糖濃度を高める機能を持ち、葉と茎に生える短い毛で雪と霜を遠ざけて保温する。草丈十二十センチメートル。葉は一二センチメートルの卵円形で、巨子がある。花弁は四枚。 ただし、それぞれ大きさが少し異なるので、花は左右対称である。色はコバルトブルーだが、稀に白い花をつけることがある。花は太陽の光によって開閉し、1日で落下するが、2日目にもう一度開くものもある。花の中心にある蜜で蜂、花ブ、蝶などの虫を誘う中倍花だが、自家受粉も可能で、自家受粉でよく見られる。 金耕弱税はないか非常に小さい。自然群落の5個体で1個体あたり平均545個の種子が生産されたという調査結果がある。ヨーロッパ原産。アジア、北アメリカ、南アメリカ、オセアニア、アフリカに外来種として定着している。日本に入ったのは明治初年と推定され。 1884年あるいは1887年に東京で見られてから急速に拡大し、1919年には全国的にありふれた草になった。禁煙種に犬のふぐり、立ち犬のふぐり、ふらさば草などがある。いずれも大犬のふぐりより小型で、花ははるかに小さいので目立たない。なお、日本の同族にはクワガタ草の仲間があり、これは、 山地から鉱山に分布し、犬のふぐりを大きくしたような、美しい花の野草である。ありがとうございます。